Title: Vision with You。Let's check in. Welcome to Low Vision Life. Grow up with you. Journey. Are you ready?今日は視覚障害の人、まあ、弱視の人、全盲の人に声かけをね、街中でしてくれる人がいらっしゃるんですけど、その時にまあ私たちも断ってしまうことがあるんですね。その時にまあめげないでほしいっていうのを一つと、それからなんで断るのかっていう理由をお話しします。それから、タイトルにもあるように線路付近のこと、まあ、改札とかのことについてもお話しします。で、この話す内容は私、まあ、弱視の意見からです。で、この話す内容、この話す内容は弱視の意見です。まあ、私の意見です。で、まあ、その弱視の人の話を今回はします。というか、まあ、私からの話しかできないので弱視のことを絡めてお話しします。で、まずなんで私たちが断ってしまうのかにはいくつか理由があります。1つ目、まず単独歩行って言って一人で歩いてる場合ですね。まあ、声かけてくださるのはだいたい一人で行動してる時なんですけども、一人で行動してる時に例えばいつも通ってる知ってる道だとか、まあ、あとはそんなに困ってない時にだいたい断ることが多いです。で、まあ、スタスタ歩いてる時、まあ、探りながらでもまあ前に進んで歩いてたりとか、ちょっと迷ってなさそうな雰囲気の時に声をかけられた場合は断ることが多いです。ただこの迷ってるか迷ってないかのね、基準がね、怪しいと思うので、まあそれはその声かけてくださった方のご好意を無にしないようにはしてるんですけども、例えばお礼を言うとかね、そういう風にして今はちょっと必要ないけどありがとうみたいな感じでお礼を言うようにはしてます。なので断られてもめげずに、断られてもめげずにね、声かけしてみてください。明らかにすごいスタスタ歩いてるのになんか迷ってなさそうやのに声かけるっていうのはちょっとほんまに困ってないんやろうなっていう時やと思うんですけど、まあまあそれは多分ね、人の見た感じにもよると思うんですよ。で、まあよくいらっしゃるのが、まあ、白杖を持ってるイコール困ってる人みたいなこう考えでこう声かけてくれる人がいると思うんですけど、それはなんかまあそのだから、例えば声かけてまあどうやらちょっと見えてそうやったってな、そのどうやらちょっとまあ声かけてみてそのちょっと見えてそうやったとか見えてるって言ったっていう場合ね、よくある困ったケースが急に無言でその場を離れられるってことなんですよ。じゃあ試しにこうやって目の前で輪っかを2つ作ってください。右手と左手ね。で、この状態でまあ適当にね、周りをちょっとスマホから外して周りを見てみてください。例えばこういう視界の方やったとします。それでまあなんとなく分かる通り見えてる範囲狭いじゃないですか。で、まあもうね、あ、じゃあまあ見えてそうやからでパッて何も告げずに去られた場合、まあ告げたとしても本人に聞こえてなかった場合ね、駅とかだとうるさいので聞こえてなかった場合、もう本人はどう思うかって言ったらもう大パニックなんですよ。もうその人がそばにおるって思って多分その声かけてもらった視覚障害の人は行動するやろうし、でおらんってなった時のパニックさ加減は半端ないくって、もう例えばその誘導してちょっと誘導してもらったけど、その誘導したら位置が変わるんですよ。いた位置と最初にいた位置と
誘導された位置が。でそれで方向感覚を見失ったりとか、例えば目印にしてるものが見えなくて方向感覚を見失ったりとか、目印見失ったりとかしてすごく困ります。試しにこれもやってみましょうか。右手をパーにしてもらって目の前に当てます。で左手を丸 OK 丸作ってもらって、筒作ってもらって、で右手に当てます。これでも結構狭いじゃないですかって。私これ今何も見えてないんですけどこうするとね、私見えてる方が右目なんで何も見えてないんですけど、まあこんな感じで、まあね、狭くなるじゃないですか。とかまあこういうこの腕伸ばしてもらって丸作ってもらって、この状態でこの穴の中だけでね、何が見えますかって言ったらそんなにほとんど見えないじゃないですか。こんな状態で、あ、見えてるんやねって言ってほっとかれたらどうすかどうですか。普通に考えて怖くないですか。でまあね、よくね、見えてる人が言うのが、あ、全盲じゃないねんからいけるやろみたいな発言を、その手引きされてる時にね、言われることがあるんですけど、それはすごい大きな間違いで、今言ったみたいにこう片方の目隠して輪っか作ったり、ちょっと離して輪っか作ったり、まあね、両手でこうね離して輪っか作ったり、こういう両方見えてるけど両方の視界がこのぐらいしかないっていう人もいるんですよ。今 両手まっすぐ伸ばしてます。でまあそういう視界の人とか、まあ、真ん中がグーでこうグー作ってくださいね。グー作ってもらって、まあ肘曲げたとこぐらいにグー作ってもらって、で右見て左見てってしたら真ん中が見えないじゃないですか。で周りは見えてるじゃないですかっていう人とか、まあ、試しに輪っか、左手で輪っか作ってもらって右目に当ててください。でで、もう片方右手を、ちょっと難しいですよ、右手を右目の目の前じゃなくて肘を曲げて、右手の肘曲げてグー作って、でさっきの左手と右手の間からものを見ようとしてください。まあ見えてる人やとね、視力そんな弱い人もね、まあ、中には視力弱い人もいると思いますけど、そうじゃない人もいるので、まあ、かなり見えにくくなるじゃないですか。まあ、これが両目のバージョンやったとしても見えにくくなるじゃないですか。だからまあそういう状況で勝手に、あ、じゃあ見えてるんやね、はいさいならみたいな感じでホチプレイされたら、もうこっちはもう四方八方ふさがりですごく困るし、なんならストレスが余計たまります。なんか今のままで良かったのに、こう手引きされた、しかも全盲じゃないからって言ってほっとかれた、じゃあ全盲じゃなかったらいいのかっていう、そのストレスと、まあ声かけてもらったけど実は困ってなかったんやなっていうストレスと、あとはまあ迷子になったっていうストレスがね、3つくるんですよ、弱視の場合は。で、まあ、これが仮に困ってた場合でも、そう、困ってたケースね、困ってて手引きを必要としてたけど、でも見えてるって分かった瞬間に途中でどっか行かれたパターンやと、今度はまあ手引きしてもらったけど放置されたっていうストレスと、あとはまあ困ってたから助けてもらったけど、うん、なんやろうこれっていうストレスとまあ一緒やな、一緒やけど、でまあ道に迷ったっていう、どうしたらいいねん逆にっていうストレスがボンってあるわけなんですね。だからどの道こう手引きしてもらえるんやったら、例えば A の地点、まあ何々駅から何々駅の改札の乗り換えとか、何々駅の構内からどこそこのお店までとか、こうね、手引きしてくれる方がありがたいです。はい。それかまあもう手引きの仕方も分かれへんし、声かけて誘導してるけどこれ合ってるか分かれへんし、なんか気まずいしってなったら、もうインフォメーションセンターの前まで連れてって係員さんと話つけるっていうとこまでやってください。その方が安心です。はい安心です、ほんまに。
急に放置するっていうのやめてくださいね。はい。で、断ってしまうケース、2つ目は、手引きされてる最中によくあるんですけど、手引きされてるだけマシやんかって思う人もおると思うんですけど、さっきのね話をね、続きで頭に置いといてくださいね。で、階段とかスロープとかエスカレーターとかエレベーターとかいっぱいあるじゃないですか。いっぱいって4つしかないけど4つ、あとは点字ブロックをイレギュラーで入れるなら入れて、5つ、誘導先の方法としてあるんですけど、弱視の人の場合は人によるけど、まず点字ブロックがいるかいらんかっていうことを聞いてほしいっていうのと、できればね、絶対そんな余裕ないと思うけど、多分初めて声かけてくれる人がおったりとかするから、余裕ないとは思うけど、点字ブロックのいるいらへんっていうのと、あとは階段がいいですか、スロープがいいですか、エレベーターがいいですかとか聞いてくれた方がいいです。なんかね、そのエレベーターが怖いっていう人もいるよっていう話を聞いてて、異性に特にね、女性と男性とか男性と女性、言ったらその女性が手引き、その視覚障害者側 で男性が手引きする人やった場合と、あとは男性が白杖を持ってて、で女性が手引きするっていう場合やった時に、エレベーターが怖いっていう人が以前いらっしゃって、そのやっぱりそういうね、痴漢だとかセクハラだとか、最悪レイプだとかそういうこともあるっちゃあるので、やっぱね、なきにしもあらずそういうね時は特に、解除してる雰囲気でそういう人いますからね。次回へ続く。